はい、ということでですね、今日のニュースはちょっとね、これ前数日前のニュースなんですけれども、僕ねちょっと見逃してたんですよ、こんなに面白いニュースなのに。今日はですね、韓国の裁判所が画期的な判決を出したっていうニュースです。確かにね、ちょっと画期的だなと思いました。あ、冗談抜きでね、これね、ちょっと北朝鮮、脱北者関係に関係しているニュースなんですけれども、まずね、この画期的な裁判の判決、これを紹介してですね、で後半はですね、北朝鮮から韓国に逃げてきた人、脱北者ですよね、これがさらに韓国からもね抜け出してる、脱難ですかね、そういった人がね増えてるってニュースです。だから前半と後半ちょっと違うんですけれども、最後までね面白いと思うんで見てくれたらなと思います。はい、ではまずですね、最初の方なんですけれども、金正恩敗訴で韓国の損害賠償構成が始まる、はてな。これちょっとね、僕の言葉で説明しちゃうんですけれども、まず韓国と北朝鮮っていうとね、朝鮮戦争ですよね。北朝鮮と韓国が1950年に南北に分かれて戦争してしまったと。その結果、北の北朝鮮と南の韓国に国が分断されてしまった、この戦争です。でこの戦争っていうのが1950年から1953年までありました。でこの時に少なからずね、北の方に捕まってしまった韓国の兵士っていうのがいたんですよ。で今回はですね、そういった捕虜になった兵士、その2人が起こした裁判についてです。この2人っていうのはね、おじいちゃんなんですけれども、韓国の兵士で、で北朝鮮で捕まりましたと。でさっき言ったように1953年でこの戦争っていうのは終わってるわけですよ。でもその後も捕虜になって強制的にね労働させられてたと。で結構ね、比較的最近なんですけれども、2000年とね2001年に北朝鮮をね脱出、いわゆる脱北ですよね。だから結構ね、もう高齢になってね、今ね86と90歳なんで、もうだから20年前でもね60代とかでしょ。それぐらいになって北朝鮮からやっと韓国に脱北して帰ってきたと。もともとね、韓国の人だったらそれはかわいそうですよね。もともと北朝鮮で生まれて、それでね韓国に逃げてきた人、これとまたちょっと違うわけじゃないですか。もともと韓国の人で、言ってもね、昔は一つの国だったわけですけれども、もともと南の人で、で戦争で北に行って捕虜になって、でやっと60歳ぐらいで2000年と2001年に脱北して韓国に帰ってきたと。この人たちがですね、ハンさん86歳とノさん90歳が北朝鮮とジョンウンを相手取って、ジョンウンっていうのはキム・ジョンウンですよ、もちろん、相手取って起こした損害賠償請求訴訟で、被告に対して原告に2100万ウォン、約189万円ずつを支払うように命じる原告勝訴判決を言い渡した。もうこういった判決がね、韓国で出たんですよ。なんかね、今説明した話に対するその場所っていうとね、189万円ちょっと少ないように感じるんですけれども、今回はね、肝心なところっていうのは、韓国側が北朝鮮に対して、北朝鮮の国と金正恩、これに対して損害賠償を請求したと。で韓国の裁判所はこれをね、 OK です、北朝鮮と金正恩はこの兵士2人、脱北して韓国に戻ってきた兵士2人にお金を払う必要があるっていう、損害賠償をする必要があるっていうね、そういった判決を出したんですよ。これね、それだけ聞いただけでもすごいなって思いますよね。だって韓国っていうとね、今北朝鮮となんとか仲良くやろうって言ってるところじゃないですか。それでこんな判決が出てしまうっていう。もちろんね、これ過去を遡ってもこういった判決ってのは出てなかったんですよ。それがね、よりによって北朝鮮と仲良くしているムンジェイン政権でこういった判決が出たっていう。だからこれ画期的なんですよ。でね、この裁判についてちょっと面白かった点説明していきますね。これはさっきも言ったように、北朝鮮と金正恩委員長、これに対して損害賠償命令してるんですけれども、なんかね、この額の算定の仕方っていうのが面白くて、もともとね、どれぐらいの損失に当たるか、だから損害賠償するってことはこれだけの被害を受けたとか損を受けたとか、そういった額を計算するわけじゃないですか。それによるとね、6億ウォンだから、ざっくり6000万円ぐらいだったと。でも今回請求したのはね、2100万ウォンだから200万ぐらいなんですよね。ちょっと今ウォンが下がってるんでね、189万円って出てましたけれども、だから本当だったら6000万円、だけど今回請求したのはこれが約200万円ぐらいだったと。これなんでこうなってるかっていうと、ここちょっと面白かったんですけれども、やっぱね、当時の統治者だったキム・イルソン、そしてキム・ジョンイル、ここにね主な責任があると。この人たちがね、本来だったら損害賠償するはずだったものだと。でこの損害賠償っていうのを、その後継者であるね、キム・ジョンウン、今の北朝鮮のトップですよね、そして子供、これがね、相続してってると考えると、皆さんもね、相続、資産をね、相続するとか、相続税、これ聞いたことあると思うんですけれども、実はね、相続っていうのは、例えばね、親が亡くなってこのね、持ってる家、これを相続するとかね、相続すると、これ自動的にね、資産を相続するってことは、借金があったらね、借金も相続するってことになるんですよ。そういった理屈だと思うんですけれども、それでね、今言ったキム・イルソンとキム・ジョンイル、だからキム・ジョンウンから言うとね、お父さんとおじいちゃんですよね。この人たちから資産も受け継いでるけれども、損害賠償的なものも受け継いでるってことにね、しようってことになってるんですよ、考え方としてですよ。でなんかね、相続比率に基づいてなんか計算したんでしょうね。そうすると、今の北朝鮮のトップのキム・ジョンウンが抱えることになる損害賠償分っていうと、2246万ウォンで、なんかちょこちょこいろいろありまして、このうち2100万ウォン、
を求めて訴訟を起こしたと、そういったことになってるんですよ。まあ、それで裁判の結果っていうのもね、2100万ウォン、満額ね、キム・ジョンウンと北朝鮮は損害賠償するべきだ。この脱北してきた2人の老人に対してね、元韓国の兵士ですけれども。で、それが日本円で189万円だと。そういった判決が出たんですよ。なんかちょっとね、計算の仕方面白いですよね。そしてじゃあね、そんな判決出たって、これね、お金なんか取れないでしょって思うじゃないですか。取れないんだからいくらでも判決すれば、みたいなね。でもここからもちょっと面白くて、取れる可能性は結構あると。これがね、なんでかっていうと、今回の判決は韓国版ワームビアっていう風に言われてるんだそうです。どういうことかっていうと、皆さんこれ覚えてる人もたくさんいると思うんですけれども、アメリカ人のね、オットー・ワームビアさんっていう人がいたんですよ。まあ人がいたって言ってもすごい若い人なんですけれども、21かなんかそのぐらいなんですけれども、これがね、アメリカ人なんですけれども、北朝鮮旅行に行ったと。で、北朝鮮旅行に行ってる時に北朝鮮に捕まっちゃうんですよ。21歳のただの若者なんですよ。おそらく本当にただの若者なんですよ。なんで捕まったかっていうと、泊まってたホテルの政治的なね、宣伝のポスターを剥がそうとしたんですって。多分ね、なんかこう剥がしてお土産かなんかしようとしたと思うんですよね。おそらくですよ。でも一応ね、北朝鮮はこれをね、政治的な犯罪だってことで捕まえて、まあね、なんか細かく言うといろいろあるんですよ、これ。なんかその時にね、反北朝鮮のキリスト教団体っていうのがいて、そっからね、このワームビアさんは100万円ぐらい受け取って、それをやったんじゃなかろうかって疑いがかけられてて、でもね、細かく調べていくと、実はこのオットー・ワームビアさんっていうのは、キリスト教の人じゃなくて、ユダヤ教徒だったんですよね。だからまあそういったことは多分ないんですよ。まあこれおそらくですよ。まあ21歳だしね。ただ若者がなんとなくね、ホテルに泊まって、北朝鮮の。で、政治的なポスター剥がして持って帰ろうとした。多分ね、それだけなんですよ。それがね、なんか空港で見つかっちゃって、そういう風にね、まあスパイ扱いというかね、北朝鮮としては国家転覆を企んだ。そういった罪でね、捉えちゃったんですよ。で、確かね、これ判決かなんか出て、禁錮ね、15年かなんかなったんですよね。でもね、いろいろ取り調べてる途中で拷問をして、それでね、昏睡状態になっちゃうんですよ。このアメリカ人の若者はね。それでもう北朝鮮とアメリカがすごい揉めてたってのもあって、もしかしたら北朝鮮もそこまで揉めたくなかったんでしょうね。当然アメリカとしてはね、この若者を返せってなりますよね。ワームビアさんを返せと。で、昏睡状態になったまま返したんですよ。まあ返さないより返した方が得策だと思ったんでしょうね。でも結果、昏睡状態のままアメリカに帰ったは帰ったけれども、そのまま亡くなってしまったと。これ多分覚えてる人もたくさんいると思うんですよ。で、この結果どうなったかっていうと、このオットー・ワームビアさん、21歳。その両親が怒って北朝鮮を訴えたんですよ。ちょっと読んできますね。オットー・ワームビアさんの両親は、北朝鮮に対して、米国裁判所に損害賠償訴訟を起こして、5億114万ドル。これが日本円でだからね、まあ500億円以上ですね。500億円以上の賠償判決を受けた。だからアメリカで起こした裁判によると、北朝鮮は500億円以上、ワームビアさんの家族に払わなきゃいけないって判決出てるんですよね。で、今ね、ちょっと長く話しちゃいましたけれども、今回の損害賠償、お金がね、取れるか取れないのかって話からこの話になってるんですけれども、で、今回のね、韓国で出た判決っていうのは画期的で、韓国版のワームビアって言われてるって。それっていうのはですね、このね、ワームビアさんの裁判の判決を受けて、アメリカの方の動きっていうのはですね、北朝鮮がこう世界中に隠してる資産、これを追跡してね、まあ500億円さすがに取れないでしょうけれども、いくらか差し押さえて、このワームビアさんの両親にね、お金を渡したんですよ。だからなんかまあ資産凍結みたいな感じで取って、こちらね、裁判に勝ったアメリカ人のワームビアさんの両親にあげたと。で、今回もね、そういったことができるんじゃないかって言われてるってことなんですよ。どういうふうにできるかっていうと、なんでもね、韓国のテレビ局とかが、朝鮮中央テレビとかのそういった映像っていうのを、まあだから韓国で放送する北朝鮮関係のニュースなんかでしょうね。そういったところで北朝鮮のね、映像なんかを使うときに、著作権料っていうのをね、中央テレビなんかにね、払っていたと。で、なんかね、2005年から2008年だけでも、まあ8000万ぐらい払ってると。この頃まではね、北朝鮮に送金してたんですけれども、この2008年以降にね、ちょっとごたごたがありまして、送金がね、滞ってたんですよ。送金はしてないものの、ずっとね、その北朝鮮関係の映像とか、写真を使うときっていうのは、著作権料っていうのをね、送金してなかったものの、プールしてた、貯めてたらしいんですよ。そのお金っていうのが今溜まっていて、20億ウォン。まあだから約ね、2億円ないぐらい溜まってるって言われてるんです。これがね、韓国国内に溜まってるわけですよ。これを差し押さえて、今回みたいな、キム・ジョンウンとか北朝鮮、そういったところにね、損害賠償を訴えて、勝った人に渡せるんじゃなかろうかと。だからね、韓国版、ワームビアっていうふうに言われてるんですよ。なんかいろいろ面白いですよね。ただね、これなんか僕的に早い者勝ちだなと思って。まあ今言ったように、20億ウォン、まあ2億円ぐらいあると。でもね、これがね、北朝鮮とかに対して訴えをね、起こしそうな人っていうのがまだまだたくさんいて。例えば、今回みたいにね、北朝鮮で捕虜になった韓国軍の兵士、そしてまあ韓国に帰ってきてる人でしょうね。こういった人だけでも80人いるし、あ、でもあれなんですね。この80人のうち生きてる人っていうのはもう23人しかいないと。そのうちの2人が今回ね、裁判を起こして勝ったと。で、他にも、今のね、元韓国軍の兵士で捕虜になって、韓国に帰ってきたと。その遺族たちっていうのもね、やっぱ訴えたいっていうふうに言ってるんだそうです。それが57人ぐらいいると。で、他にも、ちょっと面白いところで、まあ面白いって言っちゃいけないのかな。南北共同連絡事務所、これ壊れちゃったじゃないですか。まあ、こうなったと。
これね、言葉でこれ言っちゃうとね、なんか広告外れちゃうんですよ。だからね、南北共同連絡事務所、こうなった。こうなったって言うんですけれどもね。こうなったじゃないですか。それであそこには15億円の韓国の税金が投入されてたと。だからそれもね、損害賠償するべきだっていう話もあると。で、他にも北朝鮮から韓国に逃げてきた脱北者って呼ばれる人たちっていうのが3万人ぐらいいると。当然この人たちだってね、訴えれたら訴えたいですよね。なんかね、あと他の記事だと、かなり多い数字が書いてあって、韓国政府によると、韓国軍捕虜は8万人。まあだからさっき言った朝鮮戦争でね、韓国軍の兵士が北朝鮮に行って捕虜になった。これが8万人ぐらいいると。まあでも帰ってきてる人ってのは少ないでしょうね。で、あと別に、拉致被害者。だからこれ日本にもある問題ですよね。韓国政府が言うには、韓国の人が北朝鮮に拉致された。これはね、10万人いると推定されてると。まあすごい数だなと思いますけれどもね。一応そういうふうに言われてると。もちろんだからこういった人たち、こういった人の家族、それは損害賠償を起こせますよね。だからこれだけの人がね、訴えれる可能性を持ってると。そうしたらね、まあ2億円弱あったって足りないですよね。だからちょっとね、早物勝ちで訴えるのかなって僕は勝手に思ってたりとかね。で、今回の元韓国軍兵士、脱北してきたね、この2人の弁護人をした人ってのは、かなりのやり手の人みたいなんですけれども、他にもね、今日話したのは韓国の中でプールされてた北朝鮮の資産じゃないですか。その他の海外の北朝鮮の資産、こういったのを探し出して差し押さえするぞっていう風にね、そういった宣言をしてるんだそうです。まあできるかどうか別ですけれどもね。っていうことで、今回のね、まあ事件というかね、画期的な裁判のね、概要って言ったらこんな感じです。でも皆さんどう思いました？今はね、ムンジェイン政権で、ムンジェインはね、北朝鮮ラブなわけじゃないですか。それでこんな判決が起こるっていう。で、皆さんご存知の通り、韓国の裁判所って言ったらね、もう政府とズブズブだと思うんですよ。僕もそう思ってます。でもこんな判決が出たでしょ？じゃあここからどういうふうに考えられるのか。皆さんどう思いました？例えば、ムンジェインが言われてるほど裁判所をコントロールできてないとか、今回うっかりね、見逃してしまっていたとか。でね、このことについてはこういうふうに書かれていて、南北融和政策を進めるムンジェイン政権への影響はどうなるのか。李はかなり打撃になると指摘する。まあ、李さんが誰か知らないけど。ただ、まだ一審の判決のため、予断は許さない。最高裁判長はムンが任命し、ムンと思想が近い人物だ。一審の判決がひっくり返される可能性はある。っていうふうに言ってるんですよね。まあだから一審だからね、そういう判決出たんでしょつって。最終的にはそうならないでしょっていうふうにね。でもね、これ言われてるのが、一審があってね、韓国もおそらく二審で3回目が最高だったかな。ちょっと定かじゃないですけれども。多分そうだった気がするんですけれども。でもね、一審の判決、そして二審三審とかね、やっていくっていうのは、相手がね、納得いかない。控訴したら次に行くわけじゃないですか。でも今回相手っていうのはね、キム・ジョンウンと北朝鮮でしょ？で、おそらく控訴なんかしない。相手になんかしないって言われてるわけですよ。そしたら一審の判決のまま終わっちゃうわけです。だからね、今の意見ってのはおそらく関係ないと思うんですよね。もう一審で終わりだと思います。今回のキム・ジョンウンと北朝鮮は、損害賠償しなきゃいけない。そういった判決での終わりだと思います。でね、これ個人的に僕はどう思ってるかっていうと、だから誰にも本当のことはわかんないですよ。今回はね、ムン・ジェインは関わってると思ってます。ちゃんとこういった判決出すよってしてて、出していいよって言ってると思うんですよ。ただ僕は北朝鮮にもね、先に伺い立ててるんじゃないのかなっていうふうに勝手に妄想してます。じゃあなんでね、こういう判決を出させたかっていうと、この間ね、南北共同連絡事務所、こうなったじゃないですか。で、韓国の世論っていうのは、韓国として北朝鮮に文句を言わないのかってなってるわけじゃないですか。で、ムン・ジェインはつつかれてると。で、なんだったら支持率落ちるじゃないですか。そういったガス抜きとして、いや、韓国は毅然とした態度で行くってのを見せるために、こういった判決をね、わざと出して報道させてるんじゃなかろうかと、僕はそういうふうに考えてます。ただこれをやるにはね、北朝鮮に先に連絡して許可を取った上でやってるんだと思いますけれどもね。そうしてなかったらさすがにやばいなと思いますけれども。だからムンジェインは自分の支持を考えて、国民のガス抜きのためにこういったね、判決を出したんじゃなかろうかと、僕はそういうふうに思ってます。って言ってもね、これわかんないですよ。まあ、数日前の出来事ですから、これからね、北朝鮮から、すごいリアクションとかね、返ってくるかもしれないですよね。返ってきたらね、まあ、僕のね、説ってのはちょっと違うかもしれないですけれども。まあ、返ってきても違うとも限らないですけれどもね。もうね、僕個人としてはぜひね、キム・ヨジョンさんに、もう盛大にね、ムンジェインに向かって、なんか言ってほしいですよね。何そんな判決してんだっつってね。こう以前みたいに、このゴミクズがとかってね、言ってるわけですよ、前回。だ今回も、このゴミクズが豚野郎とかってね、もうキム・ヨジョンからムン・ジェインに向かって言ってほしいですよね。すごい期待しちゃいます。僕はね、こう何でもかんでも韓国がーってね、すごい喧嘩の人ってのはね、あんま好きじゃないんですけれども、まあそうは言ってもね、やっぱ韓国って面白いんですよね。ほんとね、最高のコンテンツだなーって思っちゃいますもん。あんまりこう作りすぎないようにしてますけれども。そう。あんまね、ネタがいっぱいあるんですけど、あんま作らないようにしてます。そういったチャンネルになっちゃうんでね、今回ね。まあ本当に韓国面白いと。そしてね、次のニュース。僕ね、ちょっと北朝鮮関連のニュースがあったんでね、これも皆さんにぜひ紹介したいなと思ってね。もう一つのニュースっていうのがですね、韓国の衝撃、ここへ来て韓国から脱難する脱北者が急増していた。そういったニュースなんですけれども、まあタイトルの通りですよ。だから北朝鮮が嫌で脱北して韓国に来たけれども、その韓国もね、ちょっといろいろ事情があって嫌だなと思って、
今度は脱難、韓国から出てる人、そういった人がいると。でちょっと説明すると、何でもですね、何十年前っていうのは脱北して韓国に逃げてくると英雄扱いされてたんだそうです。よく逃げてきたなお前みたいなね感じで。ただね、そういった状況っていうのもこれ90年代が最後だったらしくて、もうだからね2000年代になると脱北者っていうのはねすごい急増したんだそうです。どのぐらいね脱北者っていうのがいるかっていうと、1990年の末までっていうのは累計でね脱北者っていうのは1000人ぐらいしかいなかったと、1000人もいなかったと。ただこれが2000年代に入って、もう1年間でね2000人ぐらい脱北してくるようになったんですって。今までね累計で1000人いなかったのが、もう1年で2000人ぐらいね北朝鮮から韓国に脱出してくると。でこれがねもう去年の累計だと累計ね3万3000人をね超えてるんだそうです。なんかねもう脱北ラッシュっていう風にね言われてるんだそうです。脱北ラッシュってちょっと面白い言葉ですよね。まあそういったこともあってね、昔は脱北して韓国に来ると結構ねいい扱いを受けてたと。でもねもう3万人も超えてくるとね、むしろね悪い扱いになってきたと。でそういったね脱北して韓国に来た人たち、こういった人たちがねどういった不満を抱えてるかってねアンケートしたんだそうです。面白いですよねそんなアンケートするって。そしたらねどういう不満があるかっていうと、まずね一番多かったのが 27.6% で家族に会えない。まあこれはしょうがないですよね。それは最初から分かってたことですから、韓国は悪いところではないですよね。で次も面白いんですけれども、これ 19% の人が韓国の競争が激しいっつって、わかります？だから北朝鮮から抜けて韓国に来たってことは、韓国の中で生きていかなきゃいけない、働かなきゃいけないですよね。で彼らってのは北朝鮮から、まあ、共産主義の国からで韓国に来て資本主義の国になったわけじゃないですか。で資本主義って言うとね、みんなで競争して能力があるやつ、結果が出したやつがお金をねたくさん得たりとか、そういうのがね、まあ、資本主義じゃないですか。でもね共産主義って言うとね、まあ、みんなで貧乏だった、だから悪いところもいっぱいあるんですよ、貧乏なんですから。北朝鮮っていうのはねそれで困ることもいっぱいあると思うんですけれども、ちょっと競争っていう面で言うとね、やっぱりそんなにないんだそうです。だから今までね北朝鮮で生まれ育った人っていうのはそんなに競争にさらされてなかったと。でもそれがね大人になって韓国に来てみると、そう競争しないとお金もらえないわけですよ。それがね辛いって言ってる人が 19% いると。そして 15.4% いたのが脱北者に対するねすごい偏見や差別がね韓国ではあると。なんかねおそらくこれすごい下に見られてるってことだと思うんですよ。で就職する時なんかも脱北者、北朝鮮から来ましたっていうよりも朝鮮族って言った方がねいい扱いになるっつって。朝鮮族ってのは何かっていうと、まあ、中国に住んでる韓国人ですかね、簡単に言うと。だから国籍は中国、中国生まれだからね。でも中国の中の韓国人ばっか住んでるエリアっていうのがあるんですよ。だから韓国系の中国人ね、それを朝鮮族って言うんですけれども、韓国においては脱北してきましたっていうよりも朝鮮族ですって言った方がまだねマシな扱いを受けるってね、そういうね嘘をつく人もいるらしいです。でここからがすごいんですけれども、何でもね韓国における脱北者って言うとね命の危険ってのも感じるんだそうです。まあ、ちょっとねそういった人が殺されたっていう事件はあんま聞いたことないんですけれども、僕はねあるかもしれないですけれども、ちょっとそういう関係で衝撃的なねことが書いてあったんで、それを紹介しようと思うんですけれども、これがですね2018年10月ソウル市、これ読み方わかんないですね、マーウラク、まあいいや、にある慰安婦施設に招かれたのだが、その場でヨン・ミヒャン前代表、左翼系弁護士団体民弁の弁護士3名、朝鮮総連系の女性3名に、脱北はパククネ政権の国家情報院の企画によるものだったと記者会見をするように懐柔されたと暴露したのだ。これですね、脱北してきた人が北朝鮮から韓国に、この人たちっていうのが今言われたように慰安婦の施設に招かれたと。そこでね、まあ、最近話題のユン・ミヒャン代表、これ分かりますよね。ユン・ミヒャンって言ったらね、慰安婦のね支援団体をやってて、で支援してるって言ったけれどもね、お金は全然ね自分の懐に入れてたって、韓国でねすごい事件になってますけれども、あの人ですよ。あの人が脱北者を慰安婦施設に招待して、でもそこで言った言葉っていうのはすごい衝撃的なんですよ。脱北したのはパククネ政権の指示だったっていう風にね、そういう風に記者会見で言えっていう風にね言われたんですよ。むちゃくちゃですよね。これがね、まあ、2018年の出来事ですから、もうだからムンジェイン政権になってるわけですよ。だからムンジェイン政権がなんかこうパククネ政権、前の政権の株を下げたかったとか、あとね北朝鮮に点数稼ぎをしたいとか、脱北してきたのは前の政権がやったことで、うちの政権じゃございません、申し訳ありませんみたいにね、まあ、北朝鮮に言うと、そういったこともできますよね。まあ、脱北者の人はこういったことをされたと。でもちろんこの人っていうのはそういったね偽の記者会見は開かなかったんですよ。そしたらねその1ヶ月後にまた呼び出されて、もう怖いですよね。なんかね山の中の山小屋に招待されて、まあ、僕だったら行かないですけれどもね、まあ行ったんですよね。でなんかそこでね北朝鮮に帰るように勧められたんだそうです。でそれを断ると、もちろん断りますよね、絶対帰ったら死刑になりますもんね。で断ったらその左翼系の弁護士から脱北は罪だぞっていう風にね、すごいね結構強めに言われたと。脱北は罪になるから北朝鮮に帰れみたいなね、これが全部韓国で行われてることですからね。でもこれ聞いてればわかると思うんですけれども、これ北朝鮮の息がかかってるっていうかね、まあ実際にかかってるかわかんないですけれども、そういうの思っちゃいますよね。怖いですよね。
だからね、脱北者っていうのは韓国にいると安全かっていうとこういったことが起こったりするんだそうです。だから身の危険を感じる、なんか怖いなって思っちゃうと。でもちょっと驚きですよね。あの慰安婦を支援してる団体、あのね、ユン・ミヒャン、単にねお金を懐に入れてるだけかと思ったらね、こんな風に脱北者にもね圧力をかけてるっていう、一体何者なんでしょうね。怖いですよね。もちろんこれにはねムンジェインも絡んでると思うんですよ。なんだったらねそこから知事が言ってるかもしれません。このねユン・ミヒャンって人はムンジェインと同じ党ですから。まあ他にもねムンジェイン政権になってこう脱北者支援団体、そういったところにもね圧力がかかってますよね。こういった今の状況っていうのが韓国にありますから、やっぱりねこう脱北してきた人、まあ、正確ね韓国に逃げてきたんですけれども、今度は脱難してると、そういった人が増えてる、そういったニュースでした。まあ、そうは言ってもねこれ報道があるだけで実際にね数字は明記されてなかったんですけれどもね、最近になって脱難してる人が増えてる、そういった数字はちょっとなかったんで、ただそういう報道がありました。でね、こう脱難する人はどこに行くかっていうと、どうもねイギリスとかカナダ、そういったところにね行くことが多いんだそうです。でなんかねなかなかそう簡単じゃないんですけれども、今言ったイギリスカナダってのは、そうかそうか韓国にいたら身の危険があるのかっていうことで亡命っていう扱いで受け入れたりとかねすることがあるんだそうです。でついでに書かれてたのが、やっぱりねカナダとかイギリス、そういった国でもね差別があると。まあこれはね脱北者だからあるっていうよりは、まあアジア人に対するね差別があると。まあやっぱり白人の国ですからね、そんなにね堂々として生きていけるってわけじゃないですよね、アジア人だったらね。ただそれでも脱北者として韓国にいるよりもマシな感じだっていうふうに書いてありました。はい、今日はそんなところです。ということでね、最初に紹介したね裁判のやつ、北からのね応酬はあるのか、それともねやっぱりムンジェインは北とつながっていて実はスパイなのかとかね、まあいろいろ考えちゃいますよね。はい、そんなところでございます。バイバイ。感染拡大、政府はこの状況に対策がある政策を都民の皆様方と意識を共有してまいりたいと思います。改めまして都民の皆様方、事業者の皆様方のご協力よろしくお願いします。さて新型コロナ